もう一度だけ言おう。なぜ我々がこう魔物の手を借りる。わざわざ死を選ぶとは。皆の者。やられたぜ。スコット様。俺は強くならなきゃいけない。
たちの言う兵、私を本気にさせちゃおうね。我が敵を撃て。ここではにはいかんよ。
み込め。やるじゃねえか。